はい、相手のパーティー見守っていきましょう。あー、月光がいるか。ラッタ行かせたいけど、メガ樹海抜いてんのか。ちょっと待って。メガ樹海アホほど早いよな。140族だっけ ?145 族か。216。ラッタ抜いてんのか。216に対して、163抜い、あ、抜いてる。オッケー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 。抜いてますね。じゃあ、ラッタからいける。ミミッキュもいるんで悪くないですね。ギルガルド来たら、解散します。ギルガルドどうする、これ。ギルガルドやばい。タスキ本番も悪くないな。これどうすっかな。ポリゼット絶対入れたくて、途中の、まあ、中間管理職的なのにコバルーンをするかオンバーンにするかめっちゃ悩むんですよね。ムシャーナも意外とギルガルド以外は詰めるので、ムシャーナ入れるもありか。いや全然時間ない。オンバーンで、いやめっちゃ悩んだけど、めっちゃ悩んだんすけど、いやこれギルガルドに対して噛み砕くプラスオンバーンの解放者でいけるのか。この企画ギルガルド重すぎ問題やばいな。ただ月光画から来てくれるはず、もしくはリザード。月光画 OK、 そうですよね。わけわかんない構築があったら月光画出せってなるんで、命がけで、タスキじゃないことを信じる。またか。ラッタ、ラッタ、激流の方ですね。オンバーン出します。ただタスキ潰されちゃうので、解放者いきます。あー、これ絶対手裏剣持ってるので、手裏剣で助け、お、ミミッキュー、ミミッキュでポリゼットつなぐのもあれだな。エアスラッシュでいいですかね。エアスラッシュでミミッキュか。初手オンバーンからでもよかったかな。月光がより素早さ一応早いので、エアスラッシュひるんでもいいんだよ。よし、ただ火力がなさすぎる。もう一ヒルミしないといけない。火炎放射で、あ、火炎放射エアスラッシュで。ひるんでもいいんだよ。はい。このオンバーン残していく意味あると思いますね。影打ちでどうせ落とされるなら、ここで影打ち読みでポリゼット出します。ただ相手の月光が手裏剣持ってないってありえるかな。ここはうっ、いや Z テクスチャーで間に合うかな。 Z テクスチャーで OK 先行できる、それはありがたい。いやー、駆け打ち読まれたの痛いなー。じゃあ、つく。それは耐える。駆け打ち
1微妙か、自己再生します。持ってないのか。さっきも打たなかったし、ここも打たないってことは持ってないですね。これ回復しに行けるだけ回復します。じゃあリスクは外れもあるので、これないな。引くリザ X は、いやちょっと待って、 X か Y 読まなきゃいけないのか。X だったらレビー、 Y だったら10万を打たなきゃいけない。いや構築見たらどう見ても X なんだよな。電気の一貫性ありすぎフェスティバル2018だから X だと思うんで、レビー打ちたい、レビー打ちたい、レビー打ちたい、 X 読みレビーで、よし、よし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 。流米だったら振り方次第ですね。まあここはまず先制できる、しっかり霊廟打ち込んでいく、半分もちょうどいく、自信、それは耐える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 、いくらリザ X といえ耐え、耐えたが、耐えたが、霊廟で影打ちはないと思うので、あとは手裏剣持ってるかどうか。初めの時は打ってこなかったんですけど、いやもう激流だったら持たせるよな。激流と好きだったら普通持たせるので、いやー2発なら耐えるとかっていうことをしてほしい。自己再生で2発耐えて、2発耐えて、耐えて2発、硬くなってる。あ、全然ダメ、激流だもん、だって激流だもんいや、あ、ダメだわいやこれ自分の、これ選出ちゃんとできてればいけましたね。対戦ありがとうございました。先発オンバーンからのなんか挟んでポリゼットでしたね。いや選出がうまく出せなかった感じですね。対戦ありがとうございました。はい、相手のパーティー見守っていきます。いやー、やばいパーティー来たなー。コバルは絶対いりますね、ガッサがいるの で、 でポリジェットももちろん必要ってことで、ラスイッチかな。オンバーンが一番、オンバーンのトンボプラスコバルのインファでキノガッサ倒せるのか。でもそのルートで行くのが一番安定な気がするんですよね。オンバーン、コバルオン、多分先発キノガッサなので、トンボ返り打ちつつコバルオンにつなぐ動きをしたい。完封食らっても報酬食らってもコバルオンはいけるので、でそこからポリゼットにつないでうまく、弊害になるキノガッサを止めつつポリゴンゼットの展開をするっていう動きをしたいですね。ポリゴンゼットで、いや、まあキノガッサか月光河なので、それ以外は、解散します。対戦よろしくお願いします。それ以外はおとなしく解散。本番、いやさすがにガッサもしくは結構頑張る。オッケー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 、そうですよね、まあそうですよね。エアスラッシュ、ドアエアスラッシュも打ちたいんですけど、トンボ返りいきます。いやートンボプラスインファで落ちるか。落ちるかこれ。
完封ですよね。はい。で、奉仕に対してはラムで透かせるからいいんですけど、インファで落とせるか。142絶対落とせないでしょ、こんなの。挑発打つあるかな。142のインファイト、こっちに気がするけど、まあでもインファかな。ミサコーリ、いやさすがにインファの方が点が出るので、コバローのインファイト信じるか。もしそれは OK、 対策してます。ラムで対策してます。いやインファじゃないのかな。おー届いた、えらいー、えらいー。いやー、そしてキノガッサ対策にラム持たせていたのが正解でしたね。オッケー、重たいキノガッサをうまく対応できた。月光が、甘んじてやられるか、本番を出すか。本番出します。ここはさすがに水技を打ちたいはず。水 Z、 OK、 メザホノか、 OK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 、 メザホノか。流星落ちるか。いや、月光がなら落ちるはず。ただ流星群打ってラスイキリザで起点にされたら負けなんですよね。キノガッサ、月光がラスイキリザ全然あるな。電磁オークで起点にされても負け。とするとコバルおとなしくやられた方が良かったか。いや、いいか。トンボ打つ。で、今一つで入る。で、霊びをコバルが受ける。で、これによって、耐久ダウンがなくなるので、さすがに無邪気とはいえども、メザ炎は耐えると思う。そこに対して、インファを打ちに行くでいいな。うん。入るよな。インファイトで、もしくは交換読みで、メザホロンはさすがに耐えてくれると思う。耐えてくれると思う。耐えてくれない。いや、失敗でしたね。だったらコバルさっさとやられた方が良かったので、ポリゴン Z で Z 積みに行きます。まあ月光河に対しては、いや待って、水 Z まだ使ってないよ。水 Z まだ使ってないよ、お兄さん。お兄さんまだ水 Z 使ってないよ。水 Z 読み4番します。よし、オッケー。こっちは白井、流星打った場合はリザも起点にされる可能性があるのでエアスラでいきます。水手裏剣落ちていいぞ。勝って急所耐える。これ多分耐えますよね。
次の手裏剣を受けて、ハイドロカノンはさすがに耐える。水セットは耐えないけど、しかもハイドロカノン打ってきた場合は自己再生も打てるので悪くないですね。手裏剣、ハイドロカノン、メザ炎、ラスイチ、Z テクスチャーで、カノンは耐える、さすがに。ハイドロカノン、うん、外す。多分耐えましたね。特殊耐久結構上げているので、で当たったら当たったら次自己採を挟めたので、まあそれでも外すに越したことはないんですけど、10万ボルト打ちます。水手裏剣、うん、安い値メガ枠だと思うので、うわー、当てすぎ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 、4回か。リザかグロスですね。リザだった場合はどっちかか判定しなきゃいけない。グロス、これは地震バレット耐えるか。でも10万打つしかないですね。10万でこれ、こっちがしぶっぱしないんで耐えられるんすよ多分。地震バレットが一番被弾した時の打点を入るので、うわー、持っていけない、地震か。さあ、あとバレット持ってるかどうか。これは耐える。さあ、バレット持ってるかどうか、持っていた後は耐えるかどうか。自慢ボルト頼む頼む。よーし、持ってない。耐性ありがとうございました。よし、水セットうまくすかせて詰めたので、これは良かったですね。耐性ありがとうございました。じゃあ一旦カットします。はい、それでは今回のパーティーの結果を見ていきたいと思います。10試合を終わって7勝3敗ということで、今回は勝ち越すことができました。パチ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 ということで、まあかなり高い順位のくじを引けたということで、スペックの高いポケモンも結構選びたということもあり、この結果になりました。まあもう1試合くらい勝てたかもしれないんですけど、ぼちぼち満足はしています。それでは各6匹の、それぞれの選出結果などを見ていきましょう。まず1匹目、コバルオンですね。5回選出4勝1敗ということで、最多勝率のタイトルをコバルオンが取りましたということで、まあ、こいつ自体はエースじゃないんですけれども、まあ、さすが、順伝ということはあって、スペックの高い能力から、広い技範囲や挑発でうまく止めてポリゴン Z につなぐという動きをやってくれたので、まあ、こうなんでしょうね、中間管理職的な動きをしてくれたポケモンになります。あとはまあキノガスタへの対応がこいつのラムの実を仕込むくらいしかないかなと思ったんですけど、 VS キノガスタで見事その動きができたので、まあ、準備した動きができてよかったなと思っております。はい、では2匹目いきます。ランプラーですね。選出回数、4回で3勝1敗ということで、まあムシャノと一緒に出したトリル、バトン軸の時のルートの1匹目ですね。まあ物理耐久を多めに厚めに育てておかげで結構物理には強く生きたんですけれども、弱点が結構多い分、特殊系のポケモンには結構出しにくかったっていうところはあるので、まあ先発出し勝てばそのままトリルバトンルートに行けるんですけども、出し分けると、後続も何もできないっていうことが多いので、結構出しどころは難しかったんですけど、意外と4回出してしっかり仕事はしてくれたかなと思います。はい、次にそのバトンを、やっていくムシャーナですね。こいつはもともとスキルサップのところをあくびにしようとか思ってたんですけれども、まあ、たまたまムンナ時代に覚え忘れてからスキルサップにしたんですが、まあ、VS ペンドラー戦では
そのスキルスアップをうまく使って勝てたので、まあ、結果的には良かったかなと思ってます。あとはメンタルハーブを持たせて、勝てた試合もあったので、そこも良かったなと思って、まあ、動画がされてるかどうかはちょっと分かんないですけど、まあ、勝てて良かったなというよりは、まあ、こいつも結構仕込んで、アイテムや技がしっかり働きをしてくれたかなと思っております。はい、それでは4匹目だったですね。選出回数2回で1勝1敗ということで、正直、もっとコケコと当たるつもりだったんですけど、10戦やって1戦も当たらないというわけのわからない、状態になる。プラス、月光型2回初手で出し合わせることできたんですけども、2回ともタスキだったということで、まあ、ほとんど活躍できずというところですね。こいつを準備するのが圧倒的に時間かかって、この原始の姿って結構準備するのが大変で、かつこいつ厳選も3ボックスぐらいしたんで、圧倒的に時間をかけたんですけれども、あんまり活躍せずというちょっと悲しい結果になりました。はい、ただまあコケコがいたら絶対に必要な枠なので、この育て方が間違っていたとは思っておりません。はい、次、オンバーンですね。選出回数5回3勝2敗ということで、まあ、ラッタもスカーフ持たせていて、月光が抜けるんですけど、こいつはスロースバイスで月光が抜けるというだけで非常にありがたいのと、あとは、お見通しによって相手が何をしてくるのかを見ることによって、ポリゴン Z に繋ぐまでのプランを結構立てやすかったりもするので、そういう意味でも仕事をしてくれました。火力のなさはあるんですけれども、まあまあ、一匹目出してきっちり仕事するっていう動きをすごいしやすかったので、良かったかなと思います。ただ全抜きしていくとかっていうとかするスペックはあんまりないので、やっぱりこう初めにこの調査団的な、意味での役割が、まあ、この子はいいのかなと感じました。はい、最後ポリゴン Z です。選出回数10回、7勝3敗ということで、まあ、当たり前ですが最多選出 最多勝のタイトルです。まあ、基本的に技構成はこれで良かったかなと思ってます。やはり自己再生を売りで魔法帳を良くしたことが結果的によくつながった試合が多かったですし、10万ボルトと冷凍ビームの技範囲だけで結構こと足りることが多いので、この技構成で良かったかなと思ってます。努力チップについてはもっと硬くして素早さを落とすとか、もっと火力を下げるとかっていろいろ調整の余地があると思いますが、まあまあ今回はこれで良かったかなと思っております。はい、ということでこのシリーズ第2回目のパーティーでの結果、7勝したので通算も12勝となりました。でこのシリーズで、コメントいただいてたところで、もっとこう口抜きのサイクルを早くしてほしいというコメントがあったんで、次回をとりあえず第3回のパーティーの時をちょっと動画2本分、今まで1回パーティー使ったら4本分だったんですけど、2本分にまとめてみようと思います。まあ、まとめることによって投稿頻度が、落ちたり、少し採用される試合数が減ったりっていうデメリットもあるんですけども、まずは第3回それで行ってみて、皆さんのご意見を決めて、それ以降の、1パーティーでの本数とかを見せられていきたいなと思いますので、今後もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。